皆さんどうもこんにちは、キャベツです。今回ご紹介するのは2019年に発売されたプレイステーション4の神ゲーランキングということで、完全に個人的な評価によるランキングとなっております。買って損はさせないゲームをご紹介していきます。第10位トロピコ6。聞き慣れない方も多いかもしれません。トロピコ6を簡単に説明すると、あなたが南国の島を統治する独裁者となり、内政や外交を上手にこなしながら国家運営をするゲームです。シリーズ6作品目になるので、国家運営シミュレーションとしてはもうすんばらしく完成度が高い。基盤となる建築物は140種類以上。王国からエッフェル塔や自由の女神などの建築物を奪えるなど、今作もやりたい放題できますが、初めはそのできることの量に戸惑うことは間違いありません。しかし国民の意見を聞いたり聞かなかったりしながら、自分だけの国家を育てていく中で、あなたは確実にこのゲームにハマること間違いなし。普通の国作りや街作りには飽きたという方におすすめの神ゲー。第9位、キングダムカムデリバランス。チェコのゲームスタジオが開発したキングダムカムデリバランスというめちゃくちゃ噛みそうな名前のゲーム。舞台は1403年、チャールズ4世の死をきっかけに暗黒時代へと突入したボヘミア王国。なんかようわからへんっていう人に説明すると、ドラゴンも魔法も出てこないリアルな中世のヨーロッパを描いたオープンワールド型のアクション RPG。 主人公は蛮族によって村を焼かれてしまった悲しすぎる青年。復讐を果たすために騎士の鎧を身にまとって広大な大地へと旅立ちます。本作はプレイヤーの選択によって未来が変化するのがポイント。善人となるか、それとも悪人となるか、どう生きるのかは自分で全て決められます。 PC 版も非公式の日本語がモットーを導入することで、英語が苦手なことも遊べますが、プレイステーション4は DMM ゲームズによって初めから日本語化されているので安心。またテキストだけではなくボイスも日本語となっています。初めて容疑を選ぶ方にもおすすめのゲームソフト。第8位、バイオハザード。1998年に初代プレイステーションでリリースされたバイオハザード2。累計販売本数496万本を超えるホラーゲーム。本作はそのリメイク作品で、グラフィックが高画質になっているのはもちろん、キャラクターや物語も再構築しているのが特徴的。懐かしくも新鮮な恐怖の惨劇が繰り広げられます。舞台はパンデミックが発生したラクーンシティ。新人警官レオン・ S ・ケネディ、そして兄の安否を確かめるために町を訪れた女子大生のクレア・レッドフィールドを通して、極限状況におけるサバイバルホラーが展開されます。原作は見下ろし型の視点だった一方、今作ではキャラクターの肩越しに覗くビハインドビューを採用することで臨場感がアップ。ゾンビたちのグロさ、凶悪さ、不気味さをよりリアルに感じられるようになりました。さらなる刺激を求める方は、グロ表現が派手な Z バージョンがおすすめのこの作品。第7位、マーベルスパイダーマン。マーベルズスパイダーマンはスパイダーマンとなって広大なニューヨークの地を駆け巡るアクションゲームです。本作はみんなが死ぬほど大好きなオープンワールドを採用しているのが特徴。スパイダーマンのスーツを着ていれば、映画でもおなじみのウェブスイングによる建物から建物への高速移動をはじめ、垂直の壁を駆け上がることも可能。これって実際にやったらビルにバチーンってなりそうですよね。街中をただ飛び回ったり高速で走り回ったりしてるだけでもヒーロー気分を体験できます。また意外と操作方法が簡単なのもポイント。難しいコマンド操作は必要ないので、アクションゲームが苦手な人も安心です。ソニーとマーベルがタッグを組んだアクションゲームの超大作。ヒーロー好きの方はもちろん、オープンワールド系のゲームが好きな方もぜひチェック。第6位、ペルソナ5。2016年に発売され、全世界の累計販売本数270万本を突破したペルソナ5。現代の日本を舞台にした学園ジュブナイル RPG。 ペルソナシリーズのナンバリング最新作で、海外のゲームメディアでも高く評価されたスーパー名作。本作はオリジナル版に新規要素を追加した完全版となっております。転校生の女の子霞をはじめ、スクールカウンセラーのタクト、男女に現れる謎の少年など新キャラクターが追加。さらに新たなプレイスポットも増えて、より豊かな学園ライフが楽しめるようになりました。またストーリーだけではなく、バトルシステムなどにも数多くの新要素が追加されており、すでにプレイした方も新鮮な気持ちで遊べるようになっています。ペルソナシリーズをプレイしている人にとってニヤリとできる演出はありますが、基本的にストーリーは独立しているので、ペルソナシリーズを遊んだことがない人にもおすすめ。さあ第5位、セキロシャドウダイストワイス。フロムが送る死にゲー完全新作。ダークソウルやブラッドボーンといった普段ド S の人間をも魔像に変えることで有名なフロムソフトウェアの完全新作がセキロシャドウダイストワイス。本作で最も特徴的なのが忍殺システム。ステルス状態からの攻撃をすることで、どんなに HP の高い敵も一撃で倒すことができます。敵の攻撃をジャストガードしたり回避したりして、相手の体幹を崩すことでも忍殺可能。ボス敵でさえも攻撃パターンを見切れば一撃です。攻撃の爽快感だけではなく、敵を翻弄するといった防御による爽快感も味わえます。本作には基本的にレベルの概念がないので、
火力でゴリ押しするといった戦法はまああまり使えません。気を抜くと雑魚敵にすら殺されてしまうほどの高難易度。ゲームが苦手な方の人の場合、最初のボスでさえクリアできない可能性があります。万人向けではありませんが、歯応えのあるアクションゲームが好きな方をはじめ、女王様や自称ド S の方にはおすすめのプレイステーション4のソフト、キムタクがごとジャッジアイズ死神の遺言。ジャッジアイズは竜がごとくスタジオ開発の本格派リーガルサスペンスアクション。アーティストや俳優として活動している木村拓哉が主演を演じていることで話題となったプレイステーション4用のゲームソフトです。主人公は元弁護士の探偵矢神。神室町を舞台に連続殺人事件をはじめとした様々な事件を追っていきます。簡単操作な上に爽快なバトルが楽しめる本作。竜がごとくファンはもちろん、キムタクファンにもおすすめのプレイステーションソフト。第3位、デスストランド。主人公はどんなものでも運ぶ伝説の配達人、生死も死体用も運びます。デスストランディングはアメリカを再びつなぎ直すことを目的にしたゲーム。そう、今回のテーマはつながり。オープンワールドゲームを揶揄する言葉でお使いゲーという言葉が上がりますが、デスストランディングはまさにそのお使いを目的にしたゲームソフトです。プレイヤーはそのお使いに頭を悩ますことになります。デスストランディングの序盤ではとにかく不自由を強いられます。主人公であるサムは背中に荷物を背負いながら道なき道を歩き、川を渡り、険しい崖を登り、とにかく不自由。さらに不自由なのが、サムにはたくさんの荷物を背負っていたり、道が整備されていなかったりすると転んでしまいます。石につまずいて何度下打ちしたことが。プレイヤーは当然ゲーム中では一人、しかしオンラインでつながったプレイヤー同士で様々な痕跡を感じることができます。川にはしごや橋がかかっていたり、時雨が降る場所ではそれを避けるための建造物が建っていたり、その他にも辺りをスキャンすることで他のプレイヤーが辿った足跡を見つけることができ、プレイヤーはその道を通ることで道が鳴らされたりということも体験ができます。そして長い道のりの先でたどり着いた配送先で得られるのは、道中の険しさから得られる解放感、つまりカタルシス。配送先の親密度が上がると迎えに出てきてくれたりと、そんな些細なことでつながりを感じ、ほんわかできるそんなゲーム。まるで人生だ。そして肝心のストーリーも他にも類を見ない重厚で壮絶なストーリーも、もうやめる時がわからん。日々に疲れ新たな世界を広げたい人におすすめ、そんなゲーム。第2位、レッドレッドリデンプション2。 GTA 5スタッフが送る正義劇オープンワールド、レッドレッドリデンプション2はグランドセフトオートのスタッフが開発したゲームソフト。舞台は西部開拓が終焉を迎えた1899年のアメリカ。プレイヤーは無法者のアーサー・モーガンとなってオープンワールドの荒野を自由に旅することができます。アーサーが属するダッチギャングは各地を渡りながらキャンプを張って、そこを拠点として活動しています。ギャングのメンバーと交流することもできますが、キャンプから出て自由に暮らすことも可能。アイバとともに各地を旅するだけでも楽しめる。てかこのゲームマップ広すぎ。肉や毛皮は貴重な収入源の一つ。積極的に狩りたいところですが、クマやワニといった生き物が相手だと帰り討ちに遭ってしまうこともあるので要注意。私キャベツは前作をプレイしたこともありますが、こちらもですね、前作をプレイした人がニヤリとするような場面もあったりするので、西部劇ファンの方はもちろん、大自然のサバイバルを楽しみたい人にもおすすめのプレイステーション4のソフトです。さあ来ました、栄光ある第1位に輝いたのはなんとスターウォーズジェダイフォールンオーダー。まず言わせてほしい、これがスターウォーズファンが待ち望んだゲームであると。スターウォーズのジェダイになれるゲーム、理想的とも言える作品でしょう。とりあえずスターウォーズ好きは買って。本作は映画スターウォーズのエピソード3、シスの復讐の頃の物語。銀河帝国によって追われる身になったパダワンカルケスティスはジェダイオーダーの再建のために戦うことになります。なお本作はシングル用プレイゲーム。とにかくこのゲームはジェダイになれるというだけでもう最強のゲームでしょう。そしてブラッドボーンやダークソウルといった死にゲー寄りのバランス調整、難易度高めのパズルなど、初心者のゲーマーにとってはちょっと問題かもしれませんが、それが気にならないほどにジェダイ、もう全てがスターウォーズ。アレンジされた BGM、 そしてストーリー、これ映画がされてたっけ。そんなゲームです。初心者でももちろん楽しめますが、映画を見ておいた方が楽しめます。しかし映画は3部作構成なので、1と2を見た方が3も楽しめます。まあ普通にかっこいいチャンバラゲームアクションということでも楽しめる作品だと思います。専門用語もかなり多いですが、そこはフォースを感じろということで、2019年に発売されたプレイステーション4の神ゲーランキングということで、いかがだったでしょうか。今回紹介できなかったゲームにも神ゲーは山ほどあるのですが、今回は個人的にプレイして好きなゲームをランキングしてみました。皆さんもおすすめのゲームがあればコメント欄に書き込んじゃってください。ではチャンネル登録とグッドボタン、 Twitter や Instagram の登録もお願いします。ほなまた。